どうもこんにちは、新代理メンバーの鈴です。今日は新代理インターンについていろいろ話していきたいと思います。そうですね、今日は卒業旅行ということで、そうです、石川県に来ております。バンバンです。シュンさん、ハードメイドのシュンさんの地元。いや最高だと思う、マジで仲良すぎて、うん、でみんなインターンで知り合ったとは思えないぐらい楽しくて、うん、で夜まで一緒にいて、でこの仲良しさをぜひ伝えたいし、しかもみんなずっとインターンしてよかったと思ってると思うんで、就活に向かせたと思うし、それ以外にもあると思うんで、そういうところをちょっと話してもらえたらなと思ってます。普通のインターンってさ、こんな感じなの？私ここしかインターンのことないからさ。確かに。みんなどんなインターンだよ、そもそも。インターンどこだよ？ここだけ？うん。私もここだけ。私2社目。これ5社目とか？2社目。どうなの？何が違うの？他のインターンと他のインターン。いいところめっちゃある。めちゃくちゃみんなが仲いい。うん。毎日してるからね。いたからね。あ、それはあるよね。仲良くせざるを得ないよ。うん、優しい人しか入ってこないから。確かにそれはある。なんかみんな優しい。そう、みんな優しくて明るくて面白いから、うん、一緒にいて楽しい人ばっかり。めっちゃ最強じゃない？最強だし、本当に温かい。シェンさんが温かいから、うん、みんな温かい。いい意味でちょっと怖い。悪い意味で怖くない。悪い意味で怖くないんだ。悪い意味で怖くない。人っていう夢はそうだし、本当に楽しかった。うん、仕事内容が、うん、じゃあなるほどね、うん、なんか他の企業から2社目とかの時は前はどうだった？ここはどうだった？ここじゃないとさ、絶対あんなになんかいろんな人たちと会えないしさ。ああ、そうね。いろんな動画に出てる人たちとかね、そう、あれでめっちゃ刺激もらえるし。わかる。ああ、わかる。そういうのは絶対他のところではできないよね。え、一緒でもこれぐらい仲良かったの？いや、全然。え、まだ遊んでる人いる？遊んでないよ。一緒に就活はしてたけど。バンちゃんは？うん、あ、マジでもうほぼ一緒のと一緒で。え、何やったの？一緒目は航空代理店で2年ぐらいの勤めたんですけど、まあ、そこは結構インターン生は僕だけみたいな感じで、割とバンバンすごいのがさ、インターンの部活。あ、そうそうわかる。結果めっちゃ出してるし。いやいや、全然出してない、出してないまずその僕の1社目はまぐれで、そのやりたいことがすごい僕と似てたっていうところで、うん、あの本当に良かったなっていうところなんですけど、なかなかこう人で納得するっていうのはダイアリーしかないと思っていて、こんなにもいろんな人に会えるんだっていう、その就活が終わってからインターンした人からしても、うん、就活終わってからも前向きに大学生活を送れるんだっていうことで、充実した就活後の生活を送れたっていう意味ではすごくいいなと思いましたし、うん、すごいあったかくしてもらえて、確かに2人でヨーロッパ旅行行ったから。あ、そうですね、仲良すぎやね。仲良くなりますよ。仲良くなった。他3人は就活真っ只中の時に始めたの？俺は始める前。キーは年明けだった。1ヶ月後入ってきたぐらい入った。キーがちゃちゃ2ヶ月後入ってきた。先輩ぶるよ。お仕事して、その制御やってたので、その時の先輩にめっちゃ相談して、うん、もう先輩にもっとたくさん話聞いてもらってみたいな感じなので、うん、本当に優しい人ばっかりなので、ね、そういう意味でも、あの賢いかっこいい先輩とか関わりが持てるっていうのも良かったですね。だから頼る先輩がね、いっぱいいるもんね、うん、そうそうそう。だって入ったらここ全員が先輩になるわけでしょ。そうだね。やばくない？なんかこれからもずっと関わり続けそうだよね、絶対みんな。本当によろしく。あ、でもそれマジありがとう。お願いします。なんか本当にみんな、なんかいい人っていうか、いい人はいい人なんだけど、なんか向上心がある人が多くて、だから刺激もらえそう、うん、社会人になってからも。ああ、確かに。そう、めっちゃ刺激もらえた、ここに入って。うん。周りに頑張ってる人いなかったから、私は。あれだね、また半年後とか1年後とか絶対集まって、近況とか知りたい。知りたいわ、どうなってんのか。まあ来週から？いや来週からじゃない？来週からみんな社会人になる。もう一週間早い。いやーすごい。辛い。悲しいわ。なんか分かるが寂しい。それの、うん、まあだから最後言い残したことない。もう、いやでも本当にこのインターンやってみんなと出会えてよかったなって。それマジで本当にそれは思ってる。本当にマジで。それも5社ぐらいやったんですけど、ダントツでいい。結局、ガクチカで話したわけじゃないんだけど、他の別のなんか、いろいろ自分がやりたことやってるんですけど、その結構ダイアリーでやったことが生きてやってるから、俺ダイアリー入ってなかったら、今、給与多分今の2分の1か3分の1とか。ダイアリーがいなかったら多分友達半分ぐらいいなくなったんですよ。いなくて、いや、3分ぐらいいなくて、しかも、
今言った会社も代理なかったら入ってないし、その前の第一望もそもそも受けてないし、そもそも商社とか知らなかったしね、代理入る前。だから圧倒的に知識量って当たり前の基準が上がるっていう。確かに。のがめっちゃいいよね。当たり前の基準上がるね。めっちゃ上がるよね。まあそんな感じで、楽しくも、大変でもあるインターンですけど、ぜひ興味を持ってくれた方は、あの概要欄の方からチェックしてみて申し込んでみてください。確か私がいるか、ぜひ一緒に働きましょう。応募してね。バイバーイ。ちょっと待って、知ってる、ダイアリーのサイトではその企業から内定をもらった先輩のリアルな面接動画が見放題。志望動機とか参考にできるじゃん。絶対にここでしか見られない。無料登録で今すぐ見てね。概要欄からチェック。